おはようございます。いつも動画ご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます。今日は妻が縄跳びをするというので、これナイキの縄跳び買ってきました。このナイキの縄跳び2000円ぐらいしました。縄跳びって100均で何本もあるんですけど、この高い縄跳び何がいいのかわからないんですけど、とりあえず高いやつ買っちゃいました。それで今から飛びますのでご覧ください。今から100回飛びます。はい、3回。はい、てなわけで、本日もガレージライフこんなゆるい感じで始まりました。今日は何をするかというと、縄跳びじゃございません。はい、今日は4フォアを機械でピカピカに表面します。ご覧ください。はい、それで、前回4フォアの、いつでもピカピカという動画を上げた時にすぐ共感いただきまして、それでFacebook の方から直接メッセージいただきまして、この工具を使ったやり方、こちらも教えてくださいと書き込みいただきましたので、今回はこの、工具を使ってピカピカにする私流のやり方を動画にまとめますので、よろしくお願いいたします。それでまず使うのはサンダーで、これは青棒を使います。青棒っていうのはこういうやつ。これ僕は青棒といってもこれ緑色に見えるんですけど、通称青棒。これをこちらのフェルトの方につけて、それでエンジンの方を磨きます。こちらはバフ掛けでブルーマジックとか、それとかピカール、あとコンパウンド系のあんまり入ってない磨き粉があるんですけど、それをつけて磨いたりします。はい、お待たせしました。磨き粉は何種類か持ってるんですけど、オーソドックスなのはこの、3M のこの磨き粉、これがオーソドックスかと思うんですけど、これは色によって極細とか中目とか粗めとかいろいろあります。これはもう仕上げ、例えば車の塗装した後に、磨くコンパウンドです。それをこちらにつけて直接エンジン磨いたりします。あとこのような機械持ってない人はドリル、電動ドリルにこの着式の1000番なんですけど、これ600番とか800番とかいろいろあります。私は1000番が使い便利がいいのでこちらを使ってます。それでこれ着式なんで、そこにガチッとはめれるような感じです。これはこのブルーマジックとかを使って磨いてます。では今から磨いていきます。まずこちらいきます。はい、サンダーは青棒を使います。これ回し出したらちょっと音がしますので、とりあえず先に説明したいと思います。こする角度なんですけど、あんまり爪を立てないように、爪っていうかこう角を立てないように私はこすっていってます。それでこれ長くやってるとすごい熱を持ちます。熱を持ったらどうなるかって言ったら跡がいります。跡がいったらすごく取りにくいので、それは気をつけてください。では今からちょっとやりますね。まず回して青棒って適量、そして軽くなぞるように当てていきます。はい、こんな感じで全体を仕上げていくんですけど、ここ今やった部分、こちらがやってない部分、ちょっとビデオでは分かりにくいんですけど、実際はすごく光っています。それでここにちょっと黒い跡がいってるんですけど、あまりすごくしたらこの黒が出ます。この黒はこすったら取れるんですけど、あまりこういう黒い線が出ないように、するのがおすすめです。このように後からこすってやらなければいけないので、二度手間になる可能性があります。はい、それで次にこの角とか案外入りにくい、もうここまできれければ手でブルーマジックでこすってやればいいんですけど、そんな時に私はこちらの電動工具の方も使ったりします。ちょっとこちらの方を使ってみます。
こちらピカールでも何でもいいんですけど、私はこのブルーマジックをつけたりするんですけど、前回も紹介しましたが、このブルーマジックこうやって歯ブラシで磨いて、それでこれでもいいんですけど、軽くつけてやって、それでこれで研磨します。はい、研磨したところがこんな感じになります。これが今ブルーマジックをつけてドリルでこすってやったところです。ここがまだやってないところ、これだけ表面光ってきますので、これすごく簡単です。この簡単なんで、この電動ドリルは案外こう微調整もできるので、案外おすすめです。ちょっと角度変えて撮影します。これぐらいの角度で見えるでしょうか。はい、それで先ほどの続きいきます。はい、いかがでしょうか。こんな感じです。ちょっとこっちわざと残してみました。これ残ってる部分、こっちピカピカになった部分、こんな感じで、電動工具の方は使ってます。それともう一つのこの、ポリッシャーも使ってみたいと思います。ポリッシャーはこのような小さい面でなしにもっと広い面が楽なんですけど、これも同じような感じでもうただ仕上げていくだけです。はい、こうすることで、ムラなく全体がきれいに磨けていけます。はい、こんな感じでやってるんですけど、電動工具の場合はその場所によって、変えていきます。それでやっぱりこのような際はもうこの歯ブラシが一番のおすすめでございます。最後は歯ブラシで微調整をして、最終的には手で磨くと、これが一番いいかなと思います。まだ鏡面をした時のない、これから鏡面をするっていう方は、いきなり手でいくのは大変なので、ペーパー当ててください。耐水ペーパーの人によったら800番から1000番、1500番、1800番、2000番っていくって言うんですけど、私はだいたい1000番からいってます。1000番でこすってやって、次に1500番で、1500番いったらもういきなりこのような機械を使ってガーッといきます。そしたらこのように綺麗になってきます。これが私の機械を使っての4歩はピカピカにするっていうやつなんですけど、いきますか。これでこんな感じで私は4歩はをメンテナンスしてます。それでやっぱりこういう中の部分に関してはやっぱり歯ブラシとあと軍手でそのままこすってやる、これが一番いいかなと思います。はい、てなわけで本日も最後まで動画ご覧いただき本当にありがとうございます。おかげさまで今日も動画1本撮れちゃいました。今度縄跳び特集、妻の縄跳び特集やってみたいと思いますので、またこのようなゆるい動画ですけど、今後とも一つよろしくお願いいたします。そしてもしよろしければこちらチャンネル登録の方もしていただければ幸いでございます。では次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。おばちゃん大変。